丸亀食感、丸亀製麺、ファン投票1位、タルト店ぶっかけ。こんばんは、現在ですね、9月30日の21時43分です。はい。あ、待ち受けは、響きユーフォニアムのね、のぞみとみぞれです。いいですね。さあ、なんとですね、ちょっと、2日、3日ほど前にね、こんなものが出てきたんですよ。カセットテープ。これ何かっていうとね、平成8年7月8日、KBS 京都ラジオハイパーナイト月曜日に、俺が電話に出たって。日高のり子さんと喋ったっていうね、テープが出てきたんですけど、ちょっとこれね、24年前ですよ、24年前。この頃はむちゃくちゃアニメが好きで、僕ね、中学、小中高はめちゃくちゃアニメ好きで見てたんですけど、高校出たと同時に、まあ去年までね、21年間アニメ一切見ず、どっちかというとアニメ嫌いでした。今日ね、2年ぶりぐらいの後輩から電話がかかってきて、どうしたんすかって、久しぶりですね。どうしたんすか、あんなアニメ嫌い言うてたのに、言うて、びっくりしましたよ。ということでね、ちょっとね、家にラジカセがないんで、このね、自分の車なんですけども、カセットテープ聞けるんで、ちょっとね、聞いてみようかなと思います。どんな声で何喋ってたんだろう。まあ、確かクイズのね、こうなったんですよ。クイズか謎なぞか忘れましたけど。で、確かね、自分の記憶7月ですから、テスト期間で、まあ、今でもそうです。おかんの前でね、あんまりなんかいろいろやってるの見られたくないっていうのは変わってないんで、この時も確かね、夜、なんじゃろ、10時から11時の間だったと思うんですけど、おかんちょっと外出てくれって、兄貴と一緒に出ててもらった記憶があります。じゃあちょっとね、これ、聞いてみたいと思います。はい、ということでちょっと聞きながら、合わせてみたんで、こっからですね、ちなみに自分の中学校の時の、ペンネーム、ラジオネームは、高角度前方回転エビ固めでした。じゃあ、行ってみましょう。あれ入ってない？広角度前方回転エビ型。広角度前方回転エビ型になりました、ウリホ。おお、配列ちゃんと聞いてる？聞いてます。はい、今もしかして、電話のそばでラジオ聞いてる？あ、ちょっと今消しますね。あ、消して消して。はい。あ、消してくれた？はい。あ、よかった。ね、ラジオがついてるとなんかね、ピキンピキンとハウってしまうんですよ。ね、それでは、あなたのあれを教えてください。推薦。水仙、水仙の花、水仙トイレ、再仙、あ、なんか自分のクイズ、そうか、出したんやな。2000分のあなたのものになりました。はい。おめでとうございます。おめでとう。ありがとうございます。はい、あなたおいくつですか？15歳。落ち着いてると思わない？大人っぽい、なんか渋い声だよね。ねえ。あ、そうですか。今、高一？高一、もう今決まってるんですよ。あ、そりゃ大変っすね。はい。あ、調子はどうすか？悪いっすね。悪いっすか。勉強してますか？はい、今、ちょっとやってたと思うんですけど。やつどこですか、ごめんね、邪魔して。声に気合入っとらへんな。それでは、今度の問題に正解すると、今度はですね、007イエローアイズを差し上げましょう。はい、これこれ、007イエローアイズ。ああ。なるほど。うん。さあ、それでは、舞鶴市ムーンの魂人からの問題。うわ、懐かしいな、この音。あれは、海にいます。海にいます。あれりは、港町のシンボルです。あれり、あれだは水に浮かべます。さあ、シンキング。ああ、いかやね、いかやね。あれは答えたんかな。海にいます。あれりは港町のシンボルです。あれだは水に浮かべます。じゅんちゃん結構真剣だね。あれとは何？イカ。お、当たってる。自信満々に当てたな。すごい。うん。おめでとう。大丈夫よ、テスト。いや、もうだいぶ考えましたね。いや、でも、いや、ね、そんな、だいぶ考えましたって、もう15秒ですから。うん、ひらめきもね、テストのいいスパイスだからね。すごい、ひらめきも、テストのいいスパイスだ。ちょっとこれメモしておきます。ひらめきも、ね、ちょっと私、いつも言葉変えますね。テストのいいスパイスだ。いいですね。ちょっとこれ使えますね。これ今度さ、なんか書き初めとかあったらこれ書いてみ。え、ひらめきもテストのいいスパイスだ。来年のお正月の書き初めにこれぜひ書いて。忘れてると思います。おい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 。何言ってんの俺は。ということで、007イエローアイズあなたのものになりました。はい。何届いたの？次に、行きますか、行きませんか。行きます。行きますか。これね、5人勝ち抜くと名人になれるの。
で、でも自分の方で行きますとか言って失敗しちゃうと、うん、最初に取った商品だけ持って、はぁ、さよならってことになってしまう。厳しいんですよ。これも運ですからね。うん、頑張って。じゃあ、行きますね。はい。はい、じゃあ今度の問題正解すると、おれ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 を差し上げますからね。頑張ってください。はい。はい。それでは、問題です。前鶴市、野村義雄とザ・グーバーからの問題。あれは、二文字の都市です。二文字の都市です。都市。あれの後の文字を、らに変えても、ある都市になります。あれ、あれ、あれ、バイ、センダピツオ、ソシンキムタイ。ああ、那覇やね。二文字の都市です。二文字ですね。あれの後の文字を何に変えてもある都市になります。あれ、あれ、あれ、バイ、センダミツ。センダミツだ。那覇、那覇しかないな。あれとは何？ああ、これ分からんかったんか。そうか。そうか。俺分かったぞ。いや、全然。これ、センダミソでよかったでしょ。そう。これはちょっとかわいそうだった。高一足センダミソ知らんかったやな。っていうことは、じゃあ、君とはですね、はい、っていうことは、アニメイトの商品券2000円分だけ持ってあって、さよならってことになってしまいます。ごめんね。うん。いや、うん。めっちゃへこんでるやん。みたいなね。答えはですね、はい、じゃあ、純ちゃんどうぞ。那覇。そう、那覇。那覇も都市でしょ。最後の文字をラに変えると奈良、はい、那覇、那覇、那覇。千田光雄さんのギャグだったの知ってる？いや全然。ごめんね、申し訳ない。千田光雄も知らんな。テンションが違うよな、ね、でも君にはですね、はい、金丸純一君からひらめきもテストもいいスパイスだ、この言葉を胸にですね、うん、フェードアウトしちゃってください。はい、どうぞ。期末テスト頑張ります。頑張れよ。頑張れ。若かったな。期末テスト頑張りますよって俺が。私たち盛り上げておいて次で砕けてですね。本当に夏のようなテストシーズンなんだ。ねえ、夏のような花火のような。申し訳なかった。さあということで、このコーナーに出場したいという方ははがきの上半分にあれについての問題と答え、そして下半分にはですね、あなたの住所、氏名、それからペンネーム、そして必ずお電話番号を書いて、郵便番号 602-88 KBS 京都、ハイヤング京都、日高のりこのハイヤング京都かシャバダワットの係までお寄せください。お待ちしております。そうか、詰まりに詰まりまくった。あ、おさるさる。そうか、ハイヤング京都か。ハイパーナイトと思ってた。そうか、間違えてた。ハイパーナイトもあったんですけどね。ハイヤングラジオか。いやー、24年前の自分の声、こんなもんが残って出てくるとはね、びっくりですよ。うん。まあ、基本的に自分はね、何でも物残しとくタイプなんで、まあ、せやし、ね、部屋散らかってて、おかんに怒られるんですけども、よくね。うん。あ、そうか、今日9月30日やし、もう、おとといで、おかんが我が家に来て丸3年になりました。4年目ですね、もう。さあ、いつまでこの生活続くんでしょうか。さあ、ということでね、今回はアニメ視聴動画ではなく、24年前の自分の、音声がね、ラジオで残ってたと。で、確かこれ翌日学校でめっちゃいじられた記憶があるんですよね。で、当時ね、自分96年やから、これ。多分ね、もうランマ2分の1が大好きやったんで、ランマ2分の1だけはね、初めて知って、買い始めたのが、何巻から出たかな？ 10巻、5巻から買ったのか。5巻から買ったんですが、まちょっと前、去年かな、調べてみたらね、11巻から最終巻まで全部初版で買ってます。うん。で、やっぱそのランマ2分の1のね、ヒロインが天童茜と言うんですが、天童茜の声が日高のり子さんって。で、当時確かね、犬夜叉も見てたんですよ。高校出てからかな。99年だけの犬夜叉。なんかね、犬夜叉コミックだけ持ってて、ちょっとだけアニメ見てましたけど、途中でやめたんですよ、見るの。うん。確かね、もう犬夜叉のヒロインの名前すら忘れましたけど、なんだっけ、ツバメやったっけ、忘れましたけど、確かそれも日高のり子さんなんですよね。はい。まあまあまあ、ちょっと話飛びましたけども、ということでね、24年前の自分の声、いかがだったでしょうか。全然変わってへんな。うん、しかも千田光雄さんを知らんというのが、まあちょっとそうですね、世代やったなと思いますね。うん。はい、ということで皆さんもね、何か思い出になりそうなものはぜひ残しておきましょう。はい、以上、懐かしさに浸った時間です。よろしければチャンネル登録お願いします。